レカードをお持ちですか？カードを通してください。お金を投入してください。よろしければ精算ボタンを押してください。ごめんなさい。ごめんね。お釣りとレシートをお取りください。お釣りとレシートをお取りください。レシートをお取りください。忘れ物がないか確認してください。ご利用ありがとうございました。